今回は渡辺和子の名言23選をお届けします。幸せはあなたの心が決める。置かれた場所で咲きなさい。置かれたところこそが今のあなたの居場所なのです。咲けないときは根を下へ下へと下ろしましょう。小さなことに大きな愛を込めて。命は大切だと言われるより、あなたが大切だと言われた方が生きてゆける。愛によってのみ見えるものが世の中にある。一生懸命は良いことだが、休息も必要。人に恥じない生き方は心を輝かせる。思い通りにいかないときこそ自分らしさを輝かせる道がある。他人任せでは幸せは得られない。自分が光となって世の中を照らそう。人はどんな場所でも幸せを見つけることができる。愛情の深さと歳月は比例しない。たとえどんなに短くても、本物の愛は心を十分に満たしてくれる。今や変えられるものを変える自由が与えられている。必要なのは勇気である。時間の使い方はそのまま命の使い方なのですよ。一生懸命は良いことだが、休息も必要。何ができてもできなくてもいい。どんな人でも生きているだけで価値がある。人間の一生の間に大きな幸せと呼べるものは数えるほどしかないものです。一生の終わりに残るものは自分が集めたものではなく、自分が与えたもの。嫌いな相手でもその価値は否定しない。許さない間は相手の支配下にある。自由になるために思いを断ち切ることが大切。相手を自由にするのが本当の愛。人間の幸せというものは、そして一人一人の人生の豊かさは、愛するものを持っているか否かにかかっています。丁寧に生きるとは、自分に与えられた試練を感謝すること。今回は、渡辺和子の名言23選をお届けしました。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございます。チャンネル登録、コメント、いいねをいただきますと、今後の励みになります。